青年漫画勉強会公開リハーサル、お願いします。さあ、やってきましたよ。ついに青年漫画勉強会が、ね、ついに。そうなんですよ。実は少女漫画勉強会っていうのは東京ネームタンクでやっていたんですけど、それがもうさらにもう青年漫画について聞きたいことがある人が多すぎるということで、いつかやりたいと思っていた時に、こう素晴らしい方が、講師の方が見つかってしまったので、今回始めていくということになってます。5月22日青年漫画勉強会というオンラインイベント、まずねお試しでやってみようかなと思ってます。今日はその雰囲気をお届けするべくゲストの編集さんに来ていただいてます。よろしくお願いします、江上さん。さあ江上さん、はい、何者かどうか、はい、ご紹介的なことをしていただいてもいいですか。はい、というかですね、僕、はい、青年漫画しかやったことないんで、まあ、これしか出る機会ないんで、はい、あの、はい、まあ、地位っていうか、青年漫画もよくわからないんですけど、はい、あの、江上秀樹と申します、はい、どうも、はじめまして。よろしくお願いします。今はですね、合同会社、部活という自分で作った会社をですね、やっておりまして、まあ、何やってるのかよくわからないんですけど、まあ、あの、こういうのも一つの仕事に、なっていくのかなっていう感じなんですけどね。部活っていい名前ですね。そうですね、うん、前から佐藤君っていうか、うん、まあ、まだね紹介してないわけですけど、うん、一緒に仕事やってる中でよく佐藤君と、うん、今回の仕事も部活だったねっていう、うん、はい、ではお金にあんまりならないですね。まあ楽しかったけどなんかお金にならなかったなっていうのが、なるほど、もう開き直ってそれをですね、うん、会社前に作りましたよ。まあだからそんな感じでいくのかなと。お金にならなそうだ、釘がしてきましてるけど大丈夫ですか。あ、でもなんとかね、でも、うん、あえてその名前を付けたってことは、うん、そこもちゃんとやろうっていう気持ちの裏返しですか。裏返しで、はい、楽しくやっていこうというのがあるわけですね。はい、はい、そうです。はい、OK です。はい、その部活を始めるまでは青年漫画の編集者さんだったと。そうですね、小学館という、お、あ、はい、出版社に入りまして、入りまして最初の2年ぐらいはちょっと漫画じゃなかったんですが、その後ですね、ビッグコミックスピリッツという、まあ青年誌ですね、そこの編集部に入りまして、そっからですね、どのぐらいいたのかな、18年ぐらいいたのかな、なんかまあ一回出たり戻ったりしてるんですけど、でその後まあその副編集長ですね、スピリッツの副編集長になった時になってしばらくというか、かなりしてから、うん、一期という月刊誌を、はい、作りましてですね、うん、知ってる人いますかね、一期。いると思い、多いと思いますよ。すね、2000年ぐらいから、うん、まあ、増刊で始まりまして、うん、まあ、その後月刊誌になって、まあ、ずっとその編集長やってまして、うん、でそれ2014年にですね、うん、残念なことに、うん、残念なことになりました。はい、でそれでクソッと思ったわけじゃないんですけど、思ったわけじゃなくて、それは円満なんですけど、ね、小学館を、早期退職しましてですね、はい、その後、まあ、ある会社を作って、またある会社に属して今回の部活になりました。 どうでしょう、わかりました。わかりました。はい、一気が残念なこと、一気が残念なことっていう気持ちが伝われば、後にその一気がでも花火的な雑誌になったような気がするんですけど、そこはどうなんですか。うん、花火的って言わない、ごめんなさい、火花的なね。その後ね、そうそうそう、僕が出た後、うん、副編集長やってくれてた、まあ、一期でやってたやつがリーダーみたいな感じになって、うん、まあ、スピリッツの増刊って形だと思うんですけど、うん、火花っていう雑誌になりました、うん、はい、なりました。火花に関しても、うんうん、残念なことになりましたね。みんななかなか残念なことが多い時代になってきました。ね、はい、移り変わりが激しい。はい、はい、それで、はい、で、そっちは別に、じゃあ、一期まで関わられた。そうですね、その後はちょっと小学館の やってることに関してですね、良くも悪くも、うん、関係はしてないので、うん、はい、その後の文句は僕に言っても困ります。はい、わかりました。例えばじゃあそれまでに代表作とかを伺えるものがあれば。そうですね、でもさっき言ったみたいにすごい長い、うん、確かにスピリッツの習慣化の前からやってたわけだから、うん、古いですよね、うん、僕のやつの作品とかみんな知ってんのかな。なんかまず江上さんってめちゃめちゃこの業界で有名でギャグの江上だ。あ、
言われていたと、言われたっすね、言われていると、うん、そこら辺はどうなんですか、そこら辺ですか、自分的にはどうなんですか、自分的には別にそういうつもりじゃなかったんですけど、はい、別にギャグがことさら好きだとか、うん、でもなんかこうやってるうちにギャグが増えて、でギャグって一本短いじゃないですか、うんうん、はい、長編だと週刊誌で2本もやったら大変なんですけど、うんうん、ギャグだとまあページ数3ページとか4ページだから、うんうん、何本やっても大丈夫じゃねえのって周りからも見られるうちに5本とか やったりしてすごい、うん、同時に5本とかやってたかな、まあ、その頃だからギャグばっかりやってたっていうことでギャグの絵紙って言われたんですけど、はい、はい、その中でじゃ その中じゃなくてもいいんですけど代表作など、あ、そうですね、これはさすがに最近、うん、あの新聞読んでる方も少ないかもしれないんですけど、うん、東京新聞で4コマが始まった、うん、カワウソくんっていうキャラクター知ってますかね、カワウソくん、あれを最初に出た、あれが最初に出た漫画がですね、うん、そのスピリッツの巻末にあった映るんですっていう、うんうん、伝染るんですって書いて映るんですっていう、はい、うん、4コマ漫画なんですが、うん、吉田戦車さんの、はい、まあ、それの担当、はい、まあ、初代担当やったっていうのが、まあ、あれですかね、武勇伝の一つ、うん、吉田戦車先生の大ファン多いんじゃないかな、あ、いや、うん、面白いですよね、うん、でも別に彼が面白いだけで別に俺がなんかあの何かしたってことでもないんで、はい、そこはでも そんなあたりのいろんな話も聞ける、はい、はい、お、そういうそういう話だったらしますけど、でも漫画の描き方とかね、うんうん、売れる漫画の描き方とかがちょっと言えるかちょっと自信がないんですが、僕もちょっと勉強してみたいっていう意味での勉強会、ね、あの一緒に勉強したいと思ってますんで、はい、すいません、いや、ありがとうございます、そんな気持ちで来てくれてね、はい、そんな気持ちですよね、はい、どうもありがとうございます、いい、じゃあお隣佐藤さんにも行ってしまいますか、はい、じゃあ佐藤さんお願いします、どうも佐藤です、はい、よろしくお願いします、お願いします、そうですね、私はなんか大学生の頃から小学館にうろうろしていたら、うん、こちらの当時絵紙編集長に、はい、よかったらうち来るみたいな感じで行って、はい、そうですね、はや20年とかな、おーすごい、そうですね、だから一期編集をできる時から、うん、一見一家残念になるちょっと前まで十何年間一気に売りまして、でその後ちょっとだけスピリッツに行って、でやめて、まあね、慕って今もこうしてそうしてるわけですよ、なのでまあ結局僕も一気とかスピリッツなんで青年漫画しか知らないですけど、うん、なんで何でしょうね、武勇伝そんなないですけど、そうですね、だから、いや、あの関わった漫画で一番有名なのは一応今日着てきたんですよ、おお、あ、すごい、すげーこれ闇金牛島くんって漫画なんですけど、うんうん、まあ、これは僕は3代目の最後の担当で、うん、まあそうですね、ここ、まあ、今ここ撮ってるとこ新宿ですけど、うん、まあ、新宿の夜の街とかは何度もいろいろ行きましたね、冬でありそうですね、いろいろと、もうすごいありそうだし怖いですね、怖い、そうですね、何していいのかなっていう、怖くもあり楽しくもありで、うん、まあ、ちょっとね、あんまこういうオープンのところで言うことはないです、うん、まあこれね、この勉強会クローズとなるので、はい、もうなんか聞きたい放題、新宿の裏話いや、もう本当に青年文化とかだったらそこら辺の事情とかも大事かもしれないですね、ちょっとやっぱり、ね、取材とかはね、うん、結構あったりしますし、だから ね、 そうですね、新宿の裏のネタを教えてくださいとかそういうこともできてしまう、これまでの取材経験が聞けてしまうんじゃないかなと思います、うん、 ね、ありがとうございます、はい、よし、ではですね、ありがとうございます、お二人ともね、はい、まずだからね、部活でもう2人ともいつも、これちょっと今日は多分若干の緊張が入ってると思うんですけど、はい、結構あれなんですね、はい、2人はこういつも突っ込みつつ突っ込まれつつ江上さんね、いや、ちょっと今日はね、まだね、よくわからない感じがよくわかってないので、ね、多分ね、こうあれですよね、実際何度かやっていけば慣れていくんだ、何度かやるんですね、思っているので、はい、ぜひ何度かやりたい、何度も、はい、さあ
でね、この青年漫画勉強会ってどんなものなのかっていうと、皆さんからたくさん質問いただいてもどんどんね答えてもらおうかなと思ってます。もちろん僕もちょろっとなら答えようかなと思う、答えられることはね僕も答えさせていただこうかなと思ってるんですけど、今回もですね なのでちょっとリハーサル的にここでも皆さんから来ている質問とかに多少答えてみようかね思っているという感じなんですね。どれ行きましょうか、こっちから行きましょうかね、青年漫画の世界を深掘りしていきましょうか。うん、江上さんにディープに脱線してもらうと面白いかもしれない。脱線ね、脱線してごまかすでしょ、答えがよくわかんない。さあじゃあ行きましょうか。クロットを立ててからネームに入るまで地獄のように時間がかかってしまいますと、話の筋は決まっているのになかなか着手できません。どうすれば決算ページ数をもっと増やせるでしょうか。そりゃ時間がかかるとこですもん。そうですね、一番時間かけないといけないね。あ、いいですね。プロットでも結構時間かけていい。そうですね、だからむしろプロットまでが一番大変じゃないですか。僕が今担当してる、作品もやっぱりプロットが決まるまでが一番、かかってて、むしろプロットが見えてれば、大体プロットといっても、何ページ何が入るかって大体その分かってるし、何ページで作るっても分かりながら作ってるプロットだから、それが決まっちゃうほぼ、ネームはある程度できちゃう。プロットまでが結構分かるよね。だからプロットもそのあらすじとかではよくないですけど、あ、そうですね、もうセリフとか、もうと書きというか、もう本当にもう、なんていうんですかね。言い方はもうセリフだけでもいいぐらいのね、セリフのやり取り。このページはこう言わせる、で、ネームにした方が楽かもしれないですね。いいですね。なんかこんな感じで、ね、もっとさらに本番ではより深くも聞いていけると思うんですよ。例えばどんなプロットの形式がね、セリフのやり取りがベストなのかとか、と書きもあって、どんな風な書かれ方をしていると読みやすいのか、読まれやすいのか、あとは作品が分かりやすくなっていくのかとか、そういうのもいろいろあるんじゃないかなと思っていて。でも地獄のようにかかってるってのはどのぐらいなのかなって、ね、怖いよね。我々も地獄のような時間ありますけどね。あ、地獄まだ来ないまだ来ないあれもこっちも地獄ですからね、どれぐらいこう最長で待ったことありますか。いやもうね、昔の先生はすごいですもんね。そうですね、だから仕事場に泊まって、でも隔週の時代だったから、ちょっと余裕があったんですけど、一番長いのはやっぱり1週間近い、ね、1週間泊まるんですか。すげえ。1週間泊まりました。で、お葬式の時にそのうち何日か先生いません。何してまさんでしたっけ。ある、なんだっけな、レコードも聞くし、LD とかずっと、LD、 あの当時のレーザーディスクも見るし本も読むし、いろいろインプットはいっぱいできましたけど、アウトプットが全然出ないぐらい。仕事場満喫してたわけです。仕事場満喫して、もうなんかやることなくなって、新しいプラモデルを買って作ったこともありますね。はい。そんな話。すげえ、プラモデル作ってた。そんな話ってでもあれだよね、なんかあんまりこう役に立たないと思う。全然役に立たないけど、はい、なんか歴史の出来事として、ね。そう、漫画の歴史ですよね。そうだね、歴史ですね。だからその仕事場、他の、やっぱり同じ作家の人の担当が何社かにいて、他の担当も来るわけですよ。2社ぐらいあって、時々来て、仲良くなるね。気まずくならない。気まずくっていうわけじゃなくて、もうね、やっぱ共通の敵がいるみたいな、こっちを上げて向こうを落とすなんていう、それほどなんかこう、そういうなんか計算できる状況でもなくて、みんなダメか、みんないいみたいな、金込み鈴みたいな、そんな感じでしたね。状況だ。そんな話ってて本当にあんまり役には立たないんですよ。こんなこともありましたという。はい、先生は3日ぐらい寝てどこ行っちゃってるんですか。わからないです。わからない。街をさまよってましたね、きっと。はい。当時だから当時ですから、携帯もないですし。なるほど。消えた作家を追うのは結構大変なんです。確かに。じゃあもう、戻ってくるのを待つしかない。待つ。信じてます。すごいな。性善説だよね、待つしかない。それって大体でも何年前ぐらいの話じゃないですか。いやー、だからやっぱり90年ぐらいじゃないですか。だから、そうですね、だから、20年前。多分20代後半ぐらいと思うんですね。はい。30年ちょいじゃないですか。すごい。だからその、スピリッツが習慣になったのってでも80年代だから本当前なんで、なんか
まあ、あの漫画の、ね、根本的な苦労とかは同じかなと思うけど、やっぱりちょっといろいろとツールが違ったりとかですね、うん、携帯がなかったりとか、まあいろいろありますので、うん、ファックスがようやく出てきたかな、あったか、うん、まあメールとかないんで、ちょっとやっぱり全然違った状況でね、あんまり参考にならないことも多いです。面白い漫画の歴史が聞けてしまう。あ、それは面白いですけど、いくらでも話しますけど、勉強にならないかもしれない。いや、その文脈を知った上でやってるのとやってないのが違うんじゃないかなって思います。質問があれば何でも答えますんで。こんな感じですごい僕気軽に、ね、あの割と突っ込んでしまうんですけど、実は20年ぐらい年上そうなんですよ。そう、全然そんな感じしないですよね。いえいえ、やばいんですよ。この話の聞きやすさに皆さんぜひいろんなことを聞けたらいいなと思ってます。はい、あの何でも聞いてください。いろいろありますよ。他にも実はね、いろいろあるんですけど、じゃあもうちょっとね、はい、か、長くなっちゃうんで軽くにしましょうか、うん、と青年漫画家志望ですかね、はい、青年漫画は範囲が広くて自分の作品をどこに持っていけばいいのか迷います。ね、江上さん、佐藤さんは青年漫画ってどういうものだと考えでしょうか。なんか青年漫画って言うけど、うん、結構確かに広いですよね。そうですね、そうですね。なんで、うん、少年漫画はやっぱり漫画家になりたいって人が少年漫画描くと思うんですね、うんうん、でも青年漫画はやっぱり自分のなんかそういうのを世に出したいっていうのが、わかんないですけど、うん、それが映画なのか、うん、音楽なのか、でその一つが漫画、うんっていうぐらいの感じなのかなと思うんですよね、うんうん、だから漫画家として漫画じゃなくて、やっぱり表現の先に漫画があったっていうことだと思うので、だからそのいろんなところから漫画を撮ってくれたなら、うん、そこでそんなに自分の作品をどこにっていうのはそんな考えなくてもいいのかなという気もします。あとあれですよね、僕がいた頃と比べるとこうやっぱりその電子のねメディアとか、うん、なんかそのウェブトゥーンとか全然違った形のものも出てきてるんで、まあ要するに旧来のその漫画編集部にだけを考えるというのでもなくなってるじゃないですか。だからなんかまあ当時のねとはだいぶ違うのではないかと。だから逆に言えば本当になんかそのまあ青年、まあ佐藤君が言ったみたいに、まあ自分の書きたい、まあだって今青年でしょ大体、僕違うけど気持ちは青年ですけど、自分が書きたい、それはやっぱ漫画っていう手段がいいと思って書くんだったら、その出し方は別に編集持っていかなくても、うん、まあ、それこそね、あの自分でウェブに上げてもいいわけだし、うん、なんか何でもできるから、うん、本当にすごいものは、うん、音楽もそうだよね、うん、どこにいても見つかるってことですね。そう、やっぱりだから本当にやっぱりいいものっておかしいけど、うん、本当にやっぱり強いもの出せば必ず出ていきますよ。いいですね、と信じた方がいいんじゃないですかね。最高ですね、うん、俺を聞きたかった。あ、そうなんですか。よかったですね、打ち合わせしといて。打ち合わせいっぱいでね、ちょっと若干の戸惑いが伝わっているかもしれないぐらいですよ。すいません。そう、全然 OK です。ありがとうございます。というわけでだからね、青年漫画、今回青年漫画家志望の人じゃなくても本当にね、いい作品作りたいって思ってくれる人来てほしいなと思っていて、うん、もう絶対得るものいっぱいあると思うんですよね、何十年かの歴史が、ね、そうですね。だからもう僕なんか本当、うん、ね、青年しかやってないんで、逆に言うと少女漫画とか少年誌のことは語れない、うん、だから青年誌のことしか分かんないけど、うん、でもまあ推測するとやっぱり漫画の範囲って、うん、みんな重なってるから、うん、本当にすごい少年漫画とか少女漫画面白いもんね、うん、っていうことはあると思うんで、あんまりこう区分けするのもどうなのかなって思いながらも、まあ、なんか一番広いのかなって気がしますよね、うん、青年誌って、うん、はい、わかりました、ありがとうございます。ではじゃあこんな感じで本編では皆さんの質問をもとにさらにがっつりと青年漫画の世界を、ね、深掘りしていきます。ディープな質問も些細な質問もどしどし送ってくれよな、はい。青年漫画勉強会のご予約は動画概要欄の、ね、リンクがあると思うので、そこからぜひ来てほしいなと思ってます。はい、何か言い残すことはありますか。どう、佐藤君意外となんかいいこと言ったね。あ、いいですか、はい、普段あまりいい話しないからね。あ、もう一個ごめんなさい、マシュマロでも江上さん佐藤さんに聞いてみたい質問募集するそうだ。ぜひ概要欄から東京ネームタンク公式ツイッターをねチェックしてほしいなと思ってます。マシュマロってのは、マシュマロっていうのはなんかこう質問を投げると柔らかい言葉にしてこう届くものでやってる、うん、へ、そういうものがあるんですか。なんかちょっと違う、なんかありますよね。ちょっと違います。あ、違うの、なんかよくわかんない。匿名の質問、匿名の質問、うん、あ、じゃあ、はい、
ごめんなさい、じゃあこちらもじゃあまろやかにまろやかに返してもらって返しますんで、まろやかに返して柔らかく返して、はい、柔らかく返します、はい、では、5月22日青年漫画勉強会本番でお会いしましょう。楽しくなりそうだなこれ、はい、ゲスト講師の江上さんと佐藤さん、僕自分の紹介忘れちゃった、後藤でした、はい、東京に2択やっております。では、ね、じゃあ本番で待ってます。またねー、またねー